はい、こんにちは。アロハマイカーコマウイ島から、ケイコズマナオチャンネル、ケイコですけれども、いつもご視聴ありがとうございます。今日はですね、この2週間、続けてですね、YouTube ライブというのを初めてさせていただいて、で、とってもおかげさまでたくさんの方に見ていただいて本当に嬉しく思っております。ありがとうございます。それで、9月からのオンラインベーシックコースの、紹介をねさせていただいていたんですけれども、おかげさまで、土曜クラスの方はもう満員御礼となりまして、本当にありがたいことでありがとうございます。それで、水曜日のクラスが、あと2名様の、枠がありますので、まだございますので、まだね、もし迷われている方いらっしゃいましたら、ぜひ、ポチッとですね、ポチじゃないか、お気軽にお問い合わせください。まだ間に合いますので、よろしかったら、ご検討くださいね。ということで、YouTube の方はまたちょっとスケジュール見て、今週はちょっと無理なんですけど、また来週以降できるところで、また、3、40分、できる時にはさせていただきたいなと思ってます。で、またお知らせさせていただきますので、よかったら楽しみに待っててください。で、今日はですね、私ちょっと気がつきまして、土曜クラスの満員という、お礼と、あと水曜クラスのお申し込みくださった方のお礼も兼ねまして、今までなんかそんなにちゃんと私が踊ってるところをですね、アップロード皆さんに、アップロードしていないということに気がつきまして、お礼を兼ねてですね、今日は、私が本当にまだフラを始めた頃の、本当に思い出深い曲、カノホナピリカイですね。もう皆さんご存知だと思います。ケアリー・レイシェルの、素晴らしい美しい歌ですね。そちらを、マカンでですねプレゼントさせていただけたらと思って今から踊らせていただきます。ちょっと外の子供たちの声がうるさいんですけれども、流していただいてよろしくお願いします。それでは、カノホナピリカイ、ぜひご覧ください。心を込めて、ハロの気持ちで踊らせていただきます。Henani no
Puana ia no ka e huo ke kai